ただきます。いただきます。これなんとか水みたいになるやつ。すごい。これがココア系、生姜湯系、コーヒー、紅茶。ココア系いただきます。すごい。反対側には回らへんもんな。エイティーン。ここ多分出るわ。もうめっちゃかゆく、めっちゃかゆくね。食べるときと食べないときの本当に差が激しいです。なかなかのまったりタイムやな、はい、その量を食べよう思ったら食べろ、ほらちょっといてあげるから。でもほんまこの子ほんまに食それぞれ、鍋はだってな、剥いた方がいいもんな。むきみとからつきそれぞれ欲しいんですけど、はい、量ってどのぐらいのがありますか。だいたい小川さん、柿好きっすよ。嫌いじゃない。この赤柿と皮の方と柿だけ今1キロ10個くらいですね。2、3キロ。3キロ。そならからつきを3キロ。そういうとこ知ってんね。どこなんか教えてもらったんですか。まさに直やな。覚えてない。送ってもくれる。ああ、はい。あ、じゃあルシ覗いてます。戻りましょう。あっちゃんいけるで。ウィンドスクリーンの高いやつあるでしょ。あれ最近身内で流行ってて60センチ、あれ全然違うよ。もう飲んでるし。量の前に飲んでるんでしょかな。一応ね、9時まで入れるんですけど、8時半からっすよ。でも多分飯前に行くんやったら行った方が楽です。新鮮で美味しかったら何もつけんでも全然ありやん。笑うな、笑ってまうな。昼のあまりですが、何か飲み。柔らかい。柔らかくて多いよ、意外と。食べ物。果物が大事。柿です。あ、500g だ、500g。だいたい20粒入ってる。
男がらしを塗って、うん、軍閥の人じゃないだろ、軍閥の人出てくるんだろ、雨やったんで中で過ごせるようにちょっと途中でレイアウト変えたんで、素振りやったら嫌やなと思って、タープしたのが穴入ってくる、あちゃんやべえよ、うん、糸押しこれやばいやん、うん、すごいでしょ、プリプリだよね、いや大丈夫ですよ、甘みはあるけど、やっぱ香辛料の辛さはまだあります、ね、俺ら普段とキムチなんて食べられへん、うん、いや、私らが異常なんだよ、辛すぎなんだよ、いつも辛いの好きなの、辛いの好きなの、私は辛いのが好きで全くだね辛いじゃない、あの昼食の時にあのチーズ持ってきたよ、え鍋のところにあったやつ、調味料覚えてない辛いやつ、ここなんだね、そうなの、ね、辛いの好きな人はもう、朝の9時過ぎ、今日はもうこのまま片付けして撤収しようと思います、はい、撤収作業入ります、レッツ、今日はね、多いんですよ、何が多いの、ランドロックとアメド、これね、ランドロックとアメドとヘキサエボ、いっぱい畳まなあかんので、そうなんです、頑張ってやっていきます、はい、3時間3時間目指して、レッツゴー、
道路は終日ここでした。気持ちよさそうね。パロンパロン。ほぼほぼ撤収終わりました。ゴミと荷物を持って帰ろうと思います。それでポア隊長隊長ずっとそれですか本当にね、ロケーションは最高ですね。ほんまにいい場所取れたなっていう感じです。じゃあ今日はこの辺で失礼します。お疲れ様でした。はい、じゃあ帰ります。失礼します。はい、ぺっちゃんちょっと相乗りごめん。シートベルトしたいから相乗りはごめんなさいね。よいしょ。そうか、これあれに入れてんねんな。よいしょ。ぺっちゃん、俺の赤い赤い子はなんか多分その辺にいる。赤い子って何？赤い上。え？赤い上。あのボケた充電ケーブル。ちょぱいちゃんごめんな。はい。よし、では。はい、行きましょうか。サコシ。サコシですな。うん、大丈夫。お前。うん、いけるいける。はいっと。すごー。だいぶ慣れたな、セクサイヤ。あ、いいや。ほらほら、そこのきてない。 OK。 すいませんな。このパターンやったら、おきちゃんの荷物だけ撤収するって難しい。